全然大使この話を読んだから先に回答からのご挨拶が恥ずかしいところを見せ出したの藤崎殿よろしくお願いいたします。あちゃん座っていいよ、寝てるから。まあ、仙台の七夕祭り、ちょうど、周辺地域を彩る昔ながらの素朴な笹飾りもとても魅力的で風情が。お越しの際は風情の飾りと伝統の七つ飾りをぜひご覧ください。皆様のお越しを心よりお待ちしております。仙台森の宮星の宴大使田中田の紹介は本当に大事であるYeah.
これ過去食べたカレーパンあったと思う。みんな一緒だと思う。カレーパン。カレーパンじゃないと思う。紙袋に入ってるカレーパン。あ、そうだね。見えなくなってるやん。はい。この日の仙台スクール、明日のマレーとても大切だ。そこに盛り上がれば、そんなことそうではない。では、仙台のステージの最後、改めて勝ちの旗を上げ、手を上げ、えいえい、ちょっと待って、ちょっと待って、右手を上げよう、はい、おー大きく絆を祭り、そして、夏祭りの大盛況を記念として、勝ちの旗、いざ、えいえい、おーえいえい、おーえいえい、おーねぶた祭りに出陣するねぶたはねぶた師の
田下隆法さんが往復の絆が地域や国の垣根を越えてさらに一歩踏み出すことを願い制作した天正大和市麗しでございます。ねぶたは会場内の小屋で展示しているほか、明日のパレードでは仙台市中心部を練り歩く勇壮なねぶたをご覧いただきたいと存じます。それでは続いてミスねぶたの皆さんに登場してもらいましょう。はい、それではここからはバトンタッチをしてミスねぶたの皆さんから青森ねぶたの魅力を皆様にお伝えいただきたいと思います。ミスねぶた2023グランプリの雪田乃香です。2023の桜葉あかねです。同じくミスねぶたの佐藤理子です。どうぞよろしくお願いいたします。青森ねぶた祭りは昭和55年に国の重要無形文化財に指定された日本を代表する火祭りです。歴史、神話、歌舞伎などを題材とし勇壮、華麗、愛情といったさまざまな表情を見せるねぶた、心に焼き付く音色で聴衆を魅了する囃子方、その音色に合わせ色とりどりの衣装を身にまとい南部する羽人と呼ばれる踊り手が三位一体となって青森の街を練り歩きます。毎年1月2日から7日までの6日間開催され多くの方が訪れます。主役ともいえる大型ねぶたが23台出陣し、活気あるお囃子と熱狂するように乱舞する羽人の姿に見ているうちに自然と体が動き出す、そんな興奮と感動の火祭りです。次に青森ねぶた祭りに欠かせない掛け声の練習をしてみましょう。私がラッセーラーラッセーラーと言いますので、それに続けて皆様はラッセーラッセーラッセーラーと元気に掛け声をお願いいたします。それでは一度練習してみましょう。いきますよ。ラッセーラーラッセーラーラッセーラッセーラッセーラー、一度ラッセーラーラッセーラーラッセーラッセーラッセーラー、ありがとうございます。潮流会の村山さんから跳ね方のレクチャーをしていただきます。村山さん、お願いいたします。ここは跳ねられない、足だらけ。はい、皆さんこんにちは、よろしくお願いいたします。さあ、私からはですね、跳ねとの跳ね方の方を説明したいんですが、今皆さんの前にはね、色とりどりの衣装を着た、これが跳ねとと呼ばれる他のお祭りでいう踊り手にあたりまして、この跳ねとというのは漢字で書くと跳ねる人と書いて跳ねとというわけですが、この跳ねとの衣装さえ着ていれば誰でもこのねぶた祭りに参加できるというのが大きな特徴の一つでございます。今日会場の皆さん、どなたかねぶた祭りに行って実際に跳ねたことあるよという方いらっしゃいますか？いますね、いますね。ありがとうございます。はい、ということで皆さんもぜひね、今日これを見て青森ねぶた祭り行きたいなと思ったら、ぜひ青森でみんなお待ちしておりますので、心配いりません。衣装はレンタルも、販売もこれ次第で全て揃います。着付けもしてもらいますので、今日ちょっとここで跳ね方を覚えて青森ねぶた祭りで、見るだけではなく一緒に跳ねとで参加していただければと思います。早速ですが、その跳ね方説明したいと思います。これね、非常に簡単ですので覚えててください。前にいる皆さんもちょっと一緒にやってもらいましょうか。まず片足で2回ずつ1、2、反対側で1、2、1、2、1、2、あーらせーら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 ー、はい、ありがとうございます。
こんな感じですので誰でもできるでしょ。ぜひね、今年の夏青森でお待ちしておりますので、この跳ね方を覚えてぜひ一緒に参加してみてください。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。青森市の観光課の海老名と申します。最後にもう一度双葉市の演奏で締めくくりたいと思いますので、会場の皆様ぜひ手拍子と掛け声の方よろしくお願いいたします。アマちゃんをやった大友さんって、あの福島出身、私の高校の先輩でもありますけども、にプロデュースしていただきました、特徴はですね、生音、生歌です。それにわらじ音頭と、わらじ踊り、ぜひあの6年前に仙台で見ていただいた時よりも随分パワーアップしてると思いますので、ぜひお楽しみください。よろしくお願いします、はい、お願いします。はい、あの先ほどね、MC の方、ご紹介してほしいと思います。ミスピーチキャンペーンクルーの宮田美香です。大和ラジオ忍山という市中心部にある信仰のある山に奉納します。ミスピーチキャンペーンクルーの原井川ひな子です。今年のわらじ祭りは8月2日、3日が本祭り、4日が忍山への大わらじ奉納になります。このわらの輪というわらの輪っかを使って踊ります。皆さんもぜひ一緒に踊りにいらしてください。ミスピーチキャンペーンクルーの大河原奈緒です。ミスピーチキャンペーンクルーの高橋美穂です。福島市は果物王国です。さくらんぼ、桃、梨、ぶどう、りんご、柿、いちごと次々と旬を迎えます。農家の皆さんが真心を込めて作っています。お祭りの時期は桃の最盛期ですので、自慢の美味しい桃を必ず皆さん召し上がりに来てください。福島市でお待ちしております。はい、ミスピーチキャンペーンクルーからご紹介いただきました、福島わらじ祭り8月2日3日ぜひ皆さんおいでください、今年は、予約できる有料観覧席もですね、大幅に増席をして、そしておもてなし熱く、お待ちしておりますので、どうかよろしくお願いいたします。それではそろそろですね、皆さんにわらじ祭りご紹介したいと思います。わっしょいわっしょいわっしょい、はい、わっしょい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 、ご一緒お願いします。わっしょい、
わっしょい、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 はい、ありがとうございます。それではわらじ祭りスタート。
お集まりの皆様、こんにちは。秋田観光レディーです。ありがとうございます。私たち秋田観光レディーは、秋田の魅力を県内外に広く発信する PR 活動を行っております。本日は皆様に秋田と秋田竿燈まつりの魅力をお伝えするため、ここ仙台市にやってまいりました。私たち秋田観光レディーは8月3日から8月6日までの4日間、秋田市で開催される秋田竿燈まつりにて、観光界の皆様と一緒に会場を盛り上げてまいります。本日はえりすぐりの名人が最高の演技を披露いたします。ぜひご堪能ください。それでは竿燈会の皆様、よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。秋田からやってきました、秋田の竿燈祭り。私たちは秋田市竿燈会と申します。夏のお祭り、8月の3日から6日までなんですけれども、旧暦の七夕、8月7日に行われていたお祭りでございます。7月の7日じゃなくて、七夕は旧暦なので8月の7日。夏の暑い時期に病魔や邪気が体の中に入らないように、病魔や邪気が入らないように眠気を流すということで、眠気流し、それがなまって眠り流しという行事が起源でございます。福島、秋田の竿燈祭りは、夜になると提灯にろうそくの火が灯ります。どっこいしょ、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 どっ
どっこいしょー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 
どっこいしょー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 どっこいしょはい、ありがとうございました。秋田の観光祭でございました。ちょっと風が強かったんでですね、台風ですに竿が折れてしまいました。ちょっと風には弱いお祭りです。皆さんこんにちは、ミス花笠の高山咲です。阿部みなみです。千葉瑠璃香です。後藤優香です。本日は東北絆祭りへお越しいただき、誠温泉が有名な蔵王、松尾芭蕉が訪れた奥の細道に代表される山寺などの観光地を有する自然豊かなところ。Oh
はい、どうもありがとうございました。もっと早めに MC だったんですけど、皆さんパーッと降りててね。はい、ひろしさんどうでしたか。ちょっとあまりも、さあ続いてはですね、こちらでございますね、はい、盛岡三叉踊りですね。はい、そうでございます。さあ、それでは準備が整うまでね、ちょっとお話してましょうかね。はい、さあということでね、先ほどね三叉踊りの皆さんとはね写真なんかも撮らせていただいて、撮っちゃいました。あの結構皆さんいろんな融資銀行にはなりたい姿があるんでしょ。僕らも知ってるよ。さまざまな経営課題をご相談いただける銀行に、東北全域にとご一緒に。ネクスコ東日本は。さあ続いてでございますが、続いてはですね盛岡三叉踊りでございますよ。はい、はい、盛岡三叉踊りは毎年8月1日から4日まで開催される盛岡を代表する夏祭りです。来て見て見せられ加わる三叉をキャッチフレーズに、ミス三叉踊り集団や伝統三叉踊り団体、学校、職場、町内会などさまざまな団体が参加し、勇壮な太鼓としなやかな舞が盛岡の夏の夜を彩ります。2014年6月には和太鼓同時演奏世界記録を樹立、祭り当日に行われる世界一の大太鼓パレードは迫力満点です。ぜひ盛岡市へお越しください。さあ、それではご覧いただきましょう。東北6祭りステージ、最後を飾るのは盛岡三叉踊りです。どうぞ。この時間からね、またまた、司会進行、私ワッキー貝山と庄司梨沙です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。東北絆祭り2024仙台でございますがね、まあ、徐々に日が落ちているこの時間からですね、夜に入るステージでお楽しみいただきたいと思います。まずはですね、先ほど、まあ、ヒレが、ね、行われましたね、青森ねぶた祭りのねぶた囃子演奏羽と演舞でございます。はい、青森ねぶた祭りは歌舞伎や歴史、神話を題材に、勇壮、華麗、哀悼といったさまざまな表情を持つねぶた、心に焼き付く音色で聴衆を魅了する囃子方、そのお囃子に合わせ色とりどりの衣装を身にまとい熱狂するように乱舞する羽人たち、見ているうちに自然と体が動き出す青森の夏の夜空を焦がすような、そんな興奮と感動の火祭りです。青森ねぶた祭りは毎年8月2日から7日までの6日間開催され、多くの観光客でにぎわっています。主役ともいえる大型ねぶたと活気あるお囃子と羽人と呼ばれる踊り手が一体となって歓喜乱舞する熱く燃える夏祭りは必見です。ぜひ会場の皆様も一度青森ねぶた祭りを直接ご覧になって、その迫力と感動を体感してください。それでは青森ねぶた祭りの花形ともいえるこのねぶた囃子の演奏をお聴きください。どうぞ。
ご来場の皆さん、こんばんは。あれ、声小さいですね。こんばんは。ありがとうございます。パレードありますので、ぜひ明日も会場の皆さん掛け声と声援の方よろしくお願いしたいと思います。それじゃあ一同声援です。はい、はい、毎日大きな拍手お願いします。明日もありますからね、皆さんね、声も声もつきすぎないように。いやー、皆さんがそうさせるんですよ、見てる皆さんが。関東林、流し林社から始まります。
北絆祭りへご来場の皆様、こんばんは。私たちは秋田観光レディーです。ありがとうございます。私たち秋田観光レディーは秋田の魅力を県内外の皆様に PR し、県内外の皆様に PR し、失礼しました失礼いたしました。秋田観光レディーは秋田の魅力を PR するため、ここ仙台市へやってまいりました。東北、ありがとうございますありがとうございますすみません。ダメでしょ。いけるよ。秋田の、はい、すみません。東北絆祭りで秋田の魅力をたくさん知っていただいて、秋田に興味を持ち、秋田を好きになっていただけるように PR していきたいと思います。ここで秋田について簡単に紹介させていただきます。秋田といえば米どころで有名です。全国的にも有名な秋田小町や、2022年に本格デビューした咲き誇れなど、自慢のお米があります。自慢のお米。秋田の豊かな自然と古くから築き上げられた技術によってできるお米を、美味しいお米をぜひ皆様秋田に来て味わってみてください。これから素晴らしい技と迫力のある演技をするため、日本の竿燈がここ仙台にやってきました。8月のお祭り本番では約280本もの竿燈が大通りを埋め尽くし、幻想的な美しさに包まれます。私たち秋田観光レディーは8月3日から6日までの4日間、秋田竿燈会の皆さんと一緒に竿燈を盛り上げていきます。それではこれから秋田竿燈祭りの演技をご覧いただきたいと思います。本日はえりすぐりの名人が最高の演技を披露いたします。それでは竿燈会の皆様、よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんばんは。秋田の竿燈祭りでございます。秋田の竿燈祭りは今から422年前から庶民の間で施されてきました七夕の行事なんです。竿燈の一番上の提灯には未だに七夕の二文字が残っております。仙台と同じ七夕が発祥でございます。それでは早速竿燈の演技を始めたいと思います。まずは流し囃子、本囃子をお聞きください。皆さんもご一緒にお願いいたします。どっこいしょーどっこいしょー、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 どっこいしょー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 
しょどっこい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 しょ
どっこいしょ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 
とうございました。皆さん本番8月の3日から6日秋田でお待ちしております。ありがとうございました。ありがとうございます。この竿燈は重さが50キロあるんです。今倒してしまいましたけれども、中にはろうそくが入ってます。一つずつ明かりを灯してやる夏の夜のお祭りです。ぜひ秋田にお越しください。ありがとうございました。それでは一度で、いただいてるからこちらの方からお声掛けしますので、そのままお待ちください。今移動してもあんまり変わりません。うちに帰るからね、はい、さあアンコールをいただきましたけども、明日以降にまた、ね、ご覧いただいてと、はい、すいません、指示が下側まで移動お願いしない、移動しないでください。お願いします。はい、はい、座ってる方はそのままお座りになってお待ちください。はい、はい、会場内大変混み合っておりますので、はい、皆様安全にお帰りいただくためにスタッフがお声掛けさせていただくまではそのままの場所でお待ちください。お子さんも見てますからね、はい、よろしくお願いいたします。はい、いやでも迫力あります。ちょっと私はコーディビーさせてもらったんですけど、ハラハラしましたよね。ねえ、また本場関東に行くといろんなことがあるとは思いますけども、ただやっぱり見てるとね怖いんですが、大変ですよね。50キロですよ。はい、いやしかし皆さん本当ご苦労様でございました。ちょっとやっぱ風もありましたからね、そんなか本当にありがとうございました。はい、そして会場の皆様、はいはい、プログラムは終わりましたが、うん、スタッフの指示があるまでその場でお待ちください。はい、今ね動いた方はねちょっとやっぱまだ、はい、後ろの方で、ね、実は今渋滞になってます。ですから立って待つよりも座って待ちましょう、はい、ね、はい、よろしくお願いします。私たちのお顔が、ね、真っ赤でちょっと見えないということ で中央場でちょっと、じゃあ最後顔と名前だけでも覚えてもらいましょう。はい、まあ、明日も10時からということで、10時から5時のお時間でございますけどもね、どちらかというと午後はもう勇壮な常禅寺通りから東二番町通りね、はい、パレードがありますからね、5区6県のお祭りの代表の皆さん、はい、ブワーッといってウィーって盛り上がる。いやもう短い言葉で終わらせましたね。でも分かると思いますよ ね。さあそしてね、明日は明日でまた今回初めてねこの絆祭りにね参加されたっていう方も多いと思いますけどもね、明日はシミュレーションなんかもぜひね、ここも行きますけども、隣のねここで美味しいものを食べたり、はい、お花見広場には美味しいものをたくさんありがとう。ね、明日こちらのステージは10時30分より東北六祭りステージ、はい、そして12時5分からは協賛社 PR ステージ、はい、そして12時50分からは東北絆祭りパレードがあります。ファントリキはお疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。明日もどうぞよろしくお願いいたします。あんまり飲みすぎねえにね、今日大丈夫ですよきっと。明日もありますから、はい、大きな拍手お願いします。ありがとうございました。素敵な仙台の夜をお過ごしください。楽しいのいっぱいありますからね。今日の、ね、ステージのフィナーレを飾っていただきました。はい、関東祭り皆さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。もうちょっと待ちください、混んでます今。さあということで明日でございますけどもね、はい、はい、明日はですね、こちらのステージで10時30分より東北六祭りステージ、はい、12時5分からは協賛社 PR ステージ、うん、そして12時50分からは東北絆祭りパレードをこちらのモニターを使って中継させていただきます。はい、うん、こちらでね、ですから実際今移動しても待ちますよ。ね、ちょっとだけお待ちください。あとね、歩道橋があるので歩道橋のね移動もゆっくりしてくださいね皆さんね。はい、混雑が予想されますので皆さんゆっくりとご移動をお願いいたします。こちらの